マック買ってきました。おご飯バーガー、今度はニンニク黒胡椒ソースのチキンや旨辛ソースのエビカツで、ちゃんとご飯のうまさ生かしてんだろうな。食べてみてくださいって。新しいご飯バーガーできました。ご飯へのリスペクト半端ねえ。タラッタッタッタ。よろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いします。さんって実際おいくつ？今43なんです。あ、本当にあんまりかからない。今年4ですか？今年3です。あ、じゃあ2つ上だ。僕今年41なんです。本当に変わらない。いや、つけてますから。いや若いですね。40？ そんな40代ですか？もうはい、今40。本当に変わらない。はい、よーい、スタート。えい、都会から農業男子になりますって来た時はどうせすぐ根を上げるんだろうって思ってたけど、田植えから収穫までこの半年間しっかり働いたもんな。まあ頑張りましたけど。カット、カット、はい、これです。スタート。えい、都会から農業男子になりますって来た時はどうせすぐ根を上げるんだろうって思ってたけど、田植えから収穫までこの半年間しっかり働いたもんな。まあ頑張りましたけど。はい、カット、カット。これをこっちもいいです。スタート。お米への愛だよ、愛。あんたらにはそれがある。あんたらみたいな青年がいるんだったら。本番。はい、スタート。お米への愛だよ、愛。あんたらにはそれがある。あんたらみたいな青年がいるんだったら。はい、カット。はい、これどうも。OK です。はい、はい、よーい、スタート。まだまだ日本も捨てたもんじゃないな。青年って大して花輪さんと年変わらないけどな。はい、カット、スタート。はい、タラッタッタッタ。はい、カット、はい、では以上で花輪さん撮影終了です。お疲れ様でした。ありがとうございました。ありがとうございました。ください。石井さん、ジュンさんです。よろしくお願いします。はい、よーい、スタート。マック買ってきました。はい、カット、スタート。はい、お、ご飯バーガー。今度はニンニク黒胡椒ソースのチキンや旨辛ソースのエビカツで。はい、カット、カット。俺の神聖の儀式みたいになってきたんだね。なんかあの映画とかのお祓いの前みたいな感じの気分になる。玉串をこうなんかやるような気分になる。おい、はい、よーい、スタート。ちゃんと日本のご飯のうまさを生かしてんだろうな。食べてみてくださいって。そういうのどうやったっけ、これ。スタート。ちゃんとご飯のうまさ生かしてる。スタート。うまいわ、おいしい。失礼します。これはうまいわ、おいしい。スタート。ちゃんとご飯のうまさ生かしてんだろうな。スタート。ちゃんとご飯のうまさ生かしてんだろうな。おお、ご飯へのリスペクト半端ねえ。スタート。OK です。はい、じゃあスタート。買ってきました。おお、はい、カット、
カット大丈夫です、OK です。おい、ではこのカット OK で志尊さん撮影終了になります。お疲れ様でした。はい、よーいスタート。俺たちの米だ。はい、カット。カット。はい、ではこのカット OK でつまむしさん撮影終了です。お疲れ様でした。